例えば入り口を例えばこう崩してまあ流すじゃないですか。はい。入り口の方が逆にこう詰まってっちゃうところがないんですか。どうなんですかね。ありえます。例えばですけども、ここが油でがっつり詰まってて、それを崩した油が下手下手に流れていくんですけども、なので、基本的に排水管の構造上、ここですとお台所は、口径が50っていうサイズなんですよね。で、外に出てくと100パイっていう、50、65、75、100っていう、65、75、100なんで3段階アップで大きくなってるんですけども、お部屋打ちに関してはちゃんと、あっちに、宅地の最終の排水マスがあるので、そこまでは排水管をかけさせてもらってっていう感じになりますので、まずこの先に流れたとしても大丈夫かなっていうところであります。そうですか。ちょっと外回りが若干というか気になる部分があるので、ちゃんと全部終わり次第ご報告はさせていただきますので。これであと流して。寝室？そうそう。そう、昔のトイレ。多分ね。やっぱりじゃあ使ってないようなマスじゃないかなってところですね。はい、砂がやっぱ入ってたりしたので使われてないかなっていう予測は立ってたんですけども、まずそれで間違いないかなっていうところですね。ちょっとトラップつけた状態で、最初ぐわっと上がってきたりはしたので、それがどうだかっていうところですね。油汚れはあったのは間違いないので、うちの嫁さんもほら油とか気をつけてやってたんですけどね。はい。でもまあ当然ほらね、少なからずは 100% は拭き取れないので。拭き取れないからね。ただもうあれですよね。大元がもう100年ぐらい。でもほら下水工事したのは、ここ5年ぐらいですから。5年ぐらい。それまではほら昔のような感じだったので、各地区でほら排水というのは自然の浸透式で、浄化槽があったりとか、昔の。最近ほらここも下水が整備されたんで、本管が通るようになって、そう。でここ5年ぐらいで確かそう下水管をつないだんですよ。そうですね。やっぱワイヤー入れて清掃してもう5回ぐらい入れたんですけども、最初きっちりこれトラップって呼ばれるものがはまってなくて、はめ込んであげたらこうちょっとぐわーっと上がってくる感じがあって、で一番最初多分一緒に見ていただいてゴボゴボっていうのもあったかと思うんですけども、今マックスの水量で流してゴボゴボ言わなくて、で、この状態でもうゴボゴボって言えないですし、ここにちゃんとしっかり水が溜まってくれてるので大丈夫かなっていうところではあります。以前から浸透式の頃には、結構ほらやっぱり洗剤のカスとか油のカスがパイプにかなり溜まったんで、あの頃ですからよくこう掃除したんですよ。今度ね下水になった時にね、嫁さんが油が結構気にしてね、まあ完全には取れないからね。そうですそうです。なのでやっぱまめに同じような感じで油拭き取っていただいて。あとはこれをつけた状態でお鍋1杯程度こうバッと流していただいたりすると、水の勢いで油汚れ剥がしてくれたりとか清掃してくれるので、つまり予防としてはかなり良くなります。この状態で一緒に外見ていただくことって可能ですか？外のその疑問点というかちょっと問題点がありましたので、ちょっとそれをご説明できればと思います。違うのか。これは違いますね。多分シールかな。シールが貼ってあってっていう感じです。これちなみに下水っていうのはさ、例えばほらお風呂の排水もトイレのあれ水も同じパイプで、それともほらトイレはトイレ、お風呂とかは別でこうつながってるもんなんですかこれ？メインの排水管がこちらになるんですよ。でこちら大きいマスが蓋があると思うんですけども、そこに全部台所とかトイレとか一緒で、それで全部一緒に流しちゃうんだ。そうですそうです。で宅地の台所はこのメ
メインがあって、こう枝になってるんですよ。ちょっと開けてみますね。でも多分油とか洗剤で詰まるのはやっぱまあ台所、あとは台所ですね。それ以外で、お風呂とかですとやっぱ髪の毛とか。ちなみにほらトイレのトイレットペーパーなんか大体水に溶けちゃうから、大体トイレなんかほとんどはあれでしょ、たまらないっしょ、そんなね、パイプの中に。そうですね、基本的にはたまらないようにはなってます。ここにタラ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 流れてきてるの流れてますね。で、ここはちょっと開けますね。ごめんね、俺マスクもせずに。で、ここが台所が今これが台所の配管で、そう、なるほど。で流れてきてて、でこっち見ると分かりやすいんですけども、水が溜まってる構造なんですよ。これ溜まってますよ、そこね。これもトラップかなんかになってるの？そうですそうです、おっしゃる通りです。なるほどね、こういうトラップになってんだ、じゃあ。で、今回ご依頼いただいたのって YouTube 見ていただいて、過去何個かの動画でダブルトラップっていうので詰まりやすくなってるっていう動画がありまして、まさしくちょっとこちらのご自宅がダブルトラップって呼ばれる状態なんですよ。台所にあそこの一番水が溜まるところがあって、でなおかつここにも水が溜まるところがあるので、そうなっちゃうと水の流れを阻害してしまうので、よりその水とか油とかが缶の中に停滞しやすくなっちゃって詰まりやすいっていうのがあって、これのパターンですと、ほとんどの現場さんはやっぱリフォームのをやってるご自宅が多いんですよね。ただ、台所をリフォームされたのってこれは13、14年ぐらい前かな。でこの外回りやったのが5年ぐらい。そうですね。なので、本来であればここにトラップを作る必要はないんですよね。作っちゃうとダブルトラップになっちゃうので、今のその衛生器具、台所とか洗面所とかっていうのはもう基本的にその機器のところにトラップって水が溜まるところが作られてるので、そうなっちゃうと外にトラップマスを作っちゃうともう自然的にダブルトラップっていう現象になっちゃうので、詰まりやすくなりますわね。そうですそうですそうです。なのでもう一時対応としては、結局ダブルトラップで何がいけないって空気を取り込むところがなくなっちゃったりするので、よくあるのがもうこの蓋に穴を開けちゃう、やってあげるとここに空気が流れるところがあるので、それでそのダブルトラップの空気の取り込み口はできるかなっていうところではあるんですよね。なのでもしかするとそのここをやって5年ぐらいで詰まりやすくなってってことが、ダブルトラップにしてからより詰まりやすくなっちゃったのかなっていうのも、考えられる原因の一つではあるので、空気の取り込み口を作ってあげるのが一番ベストではあるんですよね。一番手っ取り早いのは確かにそこ穴開けることですよね。そうですそうです。でも多分理想はさ、ここからパイプを立ち上げてさ、パイプを下向きにして、それで空気入れるのが一番いいですよね。そうすればこの中大気圧になりますからね。そうですそうです。本当のベストはここに水を溜まるところをもう取っ払っちゃうのが一番。そうだね。台所の水がどうしてもここに一時的に溜まっちゃうので、ここだけ詰まっちゃって台所が流れないっていうパターンも往々にしてあるので。今更でもね、これ配管ね、このトラップを同行するのは難しいから、本当多分手っ取り早いのは穴開けちゃうんだよね。そうですね。であとはこれの吸気をできる蓋が打てたりはするんですよ。そうなんですか。そうですそうですそうです。ただ踏んじゃったりすると詰まるでしょ。詰まるとしたらここになってくるかなとは思うんですよね、このトラップの。あとはそこまでここで人が通るようなところではないかなとは思うので、それで付け替えておいて様子見ていただくっていうのもありますし、今すぐできるってなっちゃうと穴開けちゃうとか。そうですよね。後でちょっとホーム
センターでも行ってきてみますわ。つうかホームセンター手に入りますかね、ホームセンターで。この企画はこれ企画でみんなこれ決まってるんでしょ、多分。そうですね。こっちは50っていう企画になるかなと思います。50の蓋の通気蓋。あれがなんかモノタロウさんとかネットの通販みたいなのも確か置いてあったりはするんで。なるほどですね。探してみますが。こっちはこういうことで、おそらくちょっと閉めちゃいますね。こっちもやっぱトラップなんだね、これね。この反対が洗濯機、洗面所、お風呂かと思うので、この形状を見ちゃうと、やっぱりこう水が溜まってるんですよね。で、洗濯機の排水が匂うっていうのも、まあ今ここまだ清掃かけてないので、汚れてはいるので、汚れが原因か、もしかしたらダブルトラップが原因で、こう空気を無理くり取り込もうとして洗濯機のトラップの中の水を引っ張っちゃって、まあここが溜まってれば基本的には匂わないんですけども、ちなみにほら洗濯機のところにも多分トラップあるんでしょうけど、はい、ありますね。そこも常に多分水溜まってるんですよ、常にね。そうです、そうです、そうです。例えばほらここと内圧の関係で、洗濯機の方のところのトラップの水がなくなっちゃうなんていうのもあります？ありえるかなと思います。引っ張っちゃうとか。はい。無理くりこう、そうですね、どっかから、まあさっきの一番最初のお台所みたいな感じですよね。水流してる時にゴボゴボって音が鳴っちゃうので、洗濯機も多分もしかするとそういった同様の。一気に引っ張っちゃってね。そうすると匂い上がってきますよね。そうですね、どうしてもそれは上がってきちゃいます。たまにこれやっぱりさ、うちで一番匂いが出るのが洗濯機のところなんですよ。で、なんでかなと思ってトラップ見るとちゃんと正常っぽいんですよ。でも明らかにほら匂いがたまに上がってくるんで、なんでかなと思っててね。ただほらこの近所の人に聞くと、やっぱり同じように匂いがたまにする時があるっつうんですよ。もしかしてほら、まあね、例えばほら同日同時間にね、各家が同じように匂いが上がってくるっていうのは分からないんですけど、やっぱりただ話を聞くと、各家でも上がってくるねって話があるから、だからもしかしてこれうちの原因じゃねえのかなとかさ、そんなふうに前ちょっと考えたんですよ。ね。だから今その周りで匂いがするよとしたらと話をしていて、例えば匂いした時何月何日、例えば具体的に何時頃に匂いがしたかとちょっと今度細かくみんなで話し合おうぜみたいな話はしてんですよね。で例えばみんな同時刻だったら、もしかしたらこれ家の方じゃねえんじゃねえかとか、そうみんなでそこまで話してんですよ。そうですね。ただね、まあちょっとね、まああれなんですけど、でもね、これももし中の圧力の関係でトラップの水がなくなっちゃったら、匂いが出ますからね。そうですね。ここに水が溜まってて、まあ清掃はかけてみるので、それで様子見ていただくっていうのがまあですし、まああとまあどちらにせよダブルトラップなので、その吸気蓋をつけていただくか、まあ一時対応的な感じで穴開けちゃってかなっていうところではあるんですよね。まあただどうしてもここに穴開けちゃうと、ここの間から洗濯機のトラップ、お風呂のトラップまでのところはここはなけると筒になっちゃうので、まあ匂いが上がってきてしまうかなっていうところではあるんですよね。吸気の蓋がまず一番いいかなっていうところではあるんですよ。そうですね。ちょっと蓋探してみますか。ここほら、この方向に行ってるこの太いパイプは、これあれでしょ、メインの道路まで行ってるその下水管なんでしょう。いわゆる私たちが言うメイン管っていうものに当たります。メイン管というのは、それほど詰まるっていうのは少ないもんなの？少ない。結構それも。建てのところですと、やっぱちょっと少ないかなっていうのはあります。やっぱさっきみたいな台所の枝の排水だけ詰まるとか、なので症状的には台所だけ詰まるとか、洗濯機だけ詰まるとかっていうのが多いですね。やっぱ排水管でこうなだらかな坂道になってるんですけども、それ自体がたわんでしまったりとかっていう、もあるんですか？ありますあります。とか、あと根っこが入っちゃうとか。
ああ、木の根っこが。はい。ほうほう。とかしちゃうとメイン管がやっぱ詰まっちゃうっていうのがあって、どこの水回りも流れなくなっちゃったとか、台所とトイレだけ流れなくなっちゃったとか、そういった症状もありますね。なるほどね。ただこのメインソフトではまだなかなかメイン管がいたずらするっていう、まあ元からちゃんと勾配が取れてないとかっていうのは話は別なんですけども、ちょっと少ないかなっていう可能性で。こっちが場所的にはお風呂かな。そう、お風呂と、はい、そうで、まあこれがあるので、まあトラップがついてるかなっていうところなんですよね。でこの反対でこれが曲がりのマスで、ここの太いのがまあ100だな。これトイレ？これがトイレかなと思います。場所的に。で、あそこがちょっと砂が溜まってるようなマスだったので、なんか使ってないんじゃないかなと思っての。多分そこはおそらく使ってないと思いますね。昔のだと思いますよ。そうですそうです。で、そこが最終の宅地の最終のマスなので、そうですね。まああそこからお部屋内入って、まあここがスタートとも言えるんですけども、スタートでこう曲がってこう行ってっていう経路かなっていうところではありますね。なので外回りは結構曲がり数も少ないので、そこ曲がってここ曲がってあともうガーンと曲がっていくだけなので、曲がりが多いと厄介ですよね。そうですね。その分水の抵抗をどうしても受けちゃうので、っていうのもありますね。やっぱ曲がりが少なくストレートでっていうのが、でしっかり勾配とってあるっていうのがハイスカにとって一番いいですね。排水管見ていきますね。これ画面見れます？私としてもやっぱ取り残しがあったりとかするとあれなので、確認は入れるように確認できるところはあるんですけども、どこまで入るかっていうのもありますし、ただやっぱ若干ここが水が少し溜まってるかなっていうのはあったりはするので、こういったところが流れがというより油が堆積しやすい部分なので、そういった意味でもやっぱ台所の使用後とかにしっかりこう水でぐわっと洗い流していただけると、この辺に溜まった水も油とかも押し流してくれたりとかっていうのもあるんですよね。この辺はきれいに一回曲がっただけで、やっぱこの白いやつとかは油がいた形跡なのかなっていうところで、さすがにここまでなってればほんと1ミリとかの厚さぐらいなので、まず問題ないかなっていうところですね。今のところなんか大きな塊みたいなのないですね。ないですね。ちゃんと汚れは落ちてるのかなっていうところではあります。どこに溜まってるか。そうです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 。やっぱりベストは外からやるのがベストではあるので、どうしても高圧洗浄の仕組み上こう水が逆に出てくるんですよ。この中を進んでいくのに水が逆に出て、その勢いで進んでいくっていう感じなので、押し出すことがなかなか油が大きすぎちゃうとできないので、なんかこういうところに脇に枝でなんか取ってたりしますね。大体 6.8 メートルぐらい入れたんですかね。はい。昔の名残なのか何なのか、この辺もそうですね。でこれでもしかしてトラップかな。トラップマス行きましたね。はい。なので配管の作り的には距離的には9メートルぐらいあるんですよ。ただ曲がりが1回しかないのでかなり下水にとっては優しい配管ですね。8、9メーターでこう4回5回曲がってる現場さんとかも結構ざらにあったりするので、かなりいい配管には優しいですね。誰でも分かってるのに、例えばね、あんまり曲がる際にそうせざるを得ない理由があったりもするんですよね。そういうのってね。そうですそうです。結局無駄な工事とかっていうのは基本しないので、する必要がないので、お金がかかっちゃうだけなので、
やっぱ曲がりを多く入れるっていうのはそれなりに曲がらせないといけない要因があるはずなので、ここはその曲がりが少なくていけたのでめちゃめちゃいいですね。で水が溜まってるのも最初のところだけだったので、使用後バケツ1杯ぐらいお鍋1杯程度の水流すのと外のダブルトラップを解消してあげればかなり持ちは変わるんじゃないかなとは思うんですよね。はいはいはい。はい。まず聞かないでしょ。ほら、効果ない人あれ、これは信用してないですけど。がっつり詰まっちゃうとか、今回程度までいっちゃうと、正直そこまで差があるぐらいまでは効果が実感できないこともあるかなっていう、全部が全部ではないんですけどもあるかなっていうところで、ただ予防とかっていう意味であれば効果ははいあります。ただ使用後しっかりお水を流してあげないとそういうのパイプ洗浄剤自体が詰まりの原因になっちゃったりはするので使用書通り使っていただくのがベストです。普通に考えるとほらね、例えば物を溶かして流すとか溶かすってなったら、はい、要はパイプまで影響を与えるような可能性もありますもんね。なんとなくその辺はあれなんですよ。対ビニールに対してはダメージがかなり少ないとかないっていう薬品を使ってるので、基本的にはその動物性油とかタンパク質に攻撃するような薬品になっているので、この辺は安心していただいて大丈夫かなというところではありますね。もちろん薬品によってはすごい熱を発するやつがあったりはするので、そうすると大体戸建ての排水管って耐熱温度が60度までっていう決まりがあるので、60度以上になっちゃうと塩ビ管が曲がっちゃったりとか変形しちゃったりとかがあるので、それも使用書通りちゃんと1回水バケツとかに溶いて温度下げてから使うとかっていうのも説明書には書いてあったりするので、説明書通り使っていただければ予防の意味でも効果は期待できるっていう感じになります。とりあえず台所は終わりましたので、復旧してから洗濯機とか他の水回りやっていきます。